はい、こんにちは、しゅんです。さあ、今日はクリスマス真っ只中、12月25です。やっとなんとかウィンターシーズン入ってきました。で、今日はまあ分からないでしょうけど、黒岳スキー場に来てます。黒岳、9月にですね、日本一早い紅葉を見に来たわけなんですが、まあ、3ヶ月も経つともうこんな真っ白でございます。で、今日は聞いたらですね、昨晩20センチぐらい積もったということで、まあ、パウダー楽しめますということですけども、まあ今日はシーズン一発目ですんで、まあ軽くですね、まあ雪の感触と、まあスクートの感覚ちょっとつかむような滑りをしていきたいと思います。ちょっと黒岳スキー場初めてでもあるので、まあ、ゆっくり滑っていきたいと思います。それでは、一発目行きますね。軽く2本滑りましたけど、もう寒さに耐えられません。多分今ここマイナス20度かな。今日はもうやばい。しかも視界はガスガス。ちょっとこの1本滑ったら下までちょっと降りて体温めます。寒い。
まりにも寒くてもう耐えられず、ちょっと一度下山してきました。いやめっちゃ寒いです。でやっぱりこの下とゲレンデの方だともう全然気温が違います。もうリフト3本滑るのが限界で、皆さんも寒いみたいで、黒岳駅のところでストーブ当たって体温めてからもう一回滑り行くっていう状態、めちゃくちゃ寒いっす。で寒いせいか板も走らない。ワックスをちょっと寒いやつちょっと塗ってもう一回上がろうかなと思ってます。ちょっと風も出てきたね。再びゲレンデに戻ってきたんですが、やっぱ上は寒い、やばいっす。午前中に比べるともう雪も降ってきて、しかも太陽もなくなっちゃってガスが濃くなってきた感じ。いやあと何本滑れるかだな。寒い。リフトですけど、多分これ夏と冬で高さ違いますよね。ちょっと9月の時の比べてみましょう。どうですかね。自分は見てないので映像見てないから分かんないけど、多分下の段のあそこに夏がかかってるんですね多分。でこの冬は当然雪が積もるんで上に多分かけてんだと思います。でスピードも違いますね。リフト自体のスピードやっぱ冬は速い。本日ラストライド行きます。
駅展望台、うおすげえね、風強え、ニセカウシュッペなんか見える、寒い、やばい、耐えられねえ、すげえいい景色、ダメ、もう降りる。